次に今津博司君。今津君。自由民主党の今津博司であります。発言の機会をいただきましてありがとうございました。震災は、本当につらい経験でした。木川先生をはじめ、直接家族が被害に遭われた方のお気持ちなどは私などがとても想像できるものではないと思いますが、しかしそれを乗り越えてしっかりとした復興をし、日本国を再建させる、今一丸と国民がその最大大きな問題に取り組んでいるところであります。でその中でも自衛隊の活躍は目覚ましいものでありました。ご承知のとおりです。国民の皆さん方にアンケートを取った新聞があるんですが、自衛隊は頑張ってくれたのか、80数%の国民の人が頑張ってくれた、こういう回答でした。消防、警察、それからボランティアの人たちが、自治体の責任者の人たち、職員、寝ないで頑張ってくれて、そういう大きな評価でしたが、残念なことに、じゃあ政府はどれぐらい頑張ったのかと、こういう認識は確か私の記憶では 6% ぐらいだったと思うんですね。じゃあ政治、国会議員はどうだったのかというと、それはもっと低くて 3% ぐらいだったのではないかというふうに思います。言いたいことはただ私たちもあるのですけれども、謙虚にその声を聞かなければならないというふうに思います。その中で例えば自衛隊の方々は、10万人以上の人が動員をされて、アメリカはじめ百数十カ国の支援もいただいて、立派に頑張ったと思うんです。で空中からの給水作業など、1日遅れたということは、それだけ危険な状態の中で作業をするということで、責任者が判断を1日遅らせたということの中で強行された、そういうこともご承知のとおりであります。そこで、今日は各党の方々に、この災害を含む自衛隊の方々の日頃の活躍について、どういうふうに評価をされるのか、民主党、自民党、公明党、この順番でご意見をお聞かせいただきたいと思います。提出者、稲見哲夫君。国の防衛安全保障、あるいは国際貢献、そして今ご指摘のありましたとりわけ、昨年は、東日本大震災や東電の福島第一原発事故、またさまざまな災害におきまして、救援、復旧に大変なご尽力をいただいておると、こういうふうに認識をいたしております。3月の18日から約2ヶ月、10万人の体制でこの作業に当たられました。特に私も原発7キロ圏内で浪江町でご遺体捜査のお礼と激励に参りました。国民から高い評価を受けていると、こういうふうに私も考えております。自民党提出者、石田正俊君。今津先生にお答えをさせていただきたいと思います。この度のですね、東日本大震災、あるいは福島原発に関わって、自衛隊が本当に、活動されたそのことについての評価は、今先生からご紹介があったように、国民的にもですね、高い評価をいただいているというふうに思います。それのみならずですね、またPKO とかで今までにもですね、国際的にも、高い評価を得ているというのは我々、日本にとってですね、大きな誇りだというふうにも考えているわけでございます。実は和歌山県にとりましても、昨年はですね、東日本大震災の後ですね、9月に台風12号、大変な紀伊半島被害を受けたわけでありますけれども、その時にもですね、本当に誠心誠意ご活動をいただきましたし、またそれ以前に実は鳥インフルエンザもですね、自衛隊の方ならではですね、なかなか対応できないような
ご活動いただいたということで、本来業務の防衛、それのみならずですね、この震災あるいは国際的な活動、さまざまな面にわたって、非常に、高い評価、そして国民からの厚い信頼をですね、勝ち取っているのではないか、まあ、そのように認識をしているところでございます。提出者稲津久志君。お答えいたします。自衛隊におきましては先ほど来ご答弁ございましたけれども、 PKO 活動あるいは東日本大震災の復旧活動、さらに今年のこの冬の全国各地での豪雪被害、これらに対する災害救助活動、まあ、こうしたものに対してですね、大変な活動を展開しまた貢献をしていただいているとこのように思っているところでございます。まあ、従いまして、このような活動を行っている自衛隊の組織また任務につきましては大多数の国民の皆さんから、支持を、得ているものとこのように思っております。以上でございます。以上。今津博史君。それぞれが自衛隊の活躍に非常に賞賛の声が述べられました。ありがとうございます。でそこで副大臣、防衛副大臣にお聞かせいただきたいと思うんですけれども、アメリカの国防費削減、例えば5年間で20兆円削減をせざるを得ないということが、正式に発表になりましたよね。これよりまたさらに上積みされるのかもしれません。そういう動きも多少あるわけです。で一方中国の軍事の拡大は非常に急激なものがございまして、毎年2桁以上の伸び率、しかも中国が発表する数字というのはおそらく事実じゃなくて、倍以上の実際は国防費割合というような空母を今改造して、進行させようとしておりますし、また国産でも今作っているステルス製の戦闘機も装備している、そういうその接近拒否戦略というんでしょうか。尖閣諸島も、ね、革新的利益だなんて言われちゃった、我々の領土をですね、そのように自分たちのものだと言い張るようなこういう非常に強硬なしかし許せない姿勢の中で、米軍がこれから米軍の国防費を削減していくと、我が国の安全というものに対してですね、大きな影響を与えると思う。日米同盟が基軸ですから、その片方が削減をせざるを得ない。したがって、沖縄の勝手な避難の早期返還なども今現実出てきているんですけど、それについて、副大臣の所感をいただきたいと思います。渡辺防衛副大臣。今アメリカの新国防戦略が発表され、4850億ドルのですね、大幅な国防予算の削減が、発表されまして、今日米で新たな協議に入っているところでございますけれども、我が国のもうこれは副長官を経験された今津先生もご承知の通り、我が国の防衛予算というのは対 GDP 比でいきますと 0.85%、 世界第148位ではないかと指揮者の方のご指摘がございます。非常にこの防衛予算はその中でもですね、もう人件費、糧食費というものが半分を占めておりまして、本当に我が国のこの周辺国のさまざまな懸念されるべき状況について対応できるのかと、非常に予算の面でも今後拡充をしていくお話だと思いますし、またアメリカが新たなこの戦略の中で日本をどのような形でパートナーとして位置づけていくのかという中でですね、いろんな役割の変化は起こりうるだろうと思います。そんな中でやはり日米同盟を基軸にしながらですね、この抑止力、そして周辺国で何らかの我々の国に対して懸念されるべき事態が起きたときには、ここでやっぱり機動展開できるようなアメリカの
まさに存在プレゼンスとですね、我が国がどのように協力できるかと、私はこの厳しい財政局面には双方の国がありますけれども、その中でやはり統合運用という形でですね、やっぱり我が国防衛のために、あるいはこの西太平洋の安定のために、アジアの安定のために何ができるかということを、ぜひ先生からもいろいろご助言をいただきながら、これは確立をしていかなければいけないと、そんな思いでございます。今津博史君。そういうことを考えてみたときに、やはり日本の自衛隊の待遇の問題ですね、これは非常に大切な問題だというふうに思います。士気にも影響します。でそこで今回ですね、復興のための財源としての給与の削減、これは自衛隊の人たちはこれはやはり外すべきではないかと、こういうことをお座りの実務者の方々に大変ご苦労をいただいて、一定の結論が出てきているわけでありますが、私は本来ですね、そういう声というのは防衛省の方からですね、自分たちの方からやはり我々はこう思うんだと、今回自衛隊の人たちにはあまりにも苦労をかけていると、除染作業までやってもらっている、そういう意味でなんとか自衛隊の人の給与の削減については、この今回は外してほしいという声が出るべきだったと私は思うんですが、副長官、その点についてはどうでしょうか。渡辺防衛副大臣。問題意識はまさに一緒でございまして、発災以来ですね、もう昨年、本当に最高で10万人を超える、そして延べでは1000万人を超える自衛官たちが、あるいはもう不眠不休で、これ防衛省のみならず、防衛省自衛隊のみならずでありますけれども、国家機関を挙げて、本当に取り組んだと、その中でも自衛隊に対する活動が大変大きいわけでございまして、その中でですね、本当に今回の法案の中で、自衛官は本当にそれでいいのだろうかと、そして、内局でありますとか地方の出先のですね、事務官として、後方支援に当たった、あるいは地域自治体とさまざまな調整に当たった方々、これはもちろん防衛省だけではなくて、海上保安庁ですとか、あるいは地方の自治体、警察や消防、皆さんもそうだったんですけれども、やはりその労苦というものは考慮してほしいということについては、前任の方々がこの法案作成にあたっては意見を加味していただいていると、とは存じますけれども、この特段の配慮ということをですね、ぜひ先生からの指摘でもございます、また、民主党からも今朝の防衛部門会議から要請をいただいておりますので、これについてはですね、やはりいろんな意見は防衛省内にもあると思いますが、そこは、ぜひ一つですね、なんとか右翼に応えられるような形で、この法案の行く末を見守りながら、考えてまいりたいと、そんな思いでございます。先生のご指摘はぜひ重く受け止めさせていただきたいと思います。今津博史君。防衛省の方から声が出るべきだったと私は思うんですね。民主党さんからも今日朝ご意見があったといいますが、そもそもこのことについてはですね、実務者の会議の中で十分民主党の方から問題提起をさせていただいて今日まで来ているわけです。でその問題提起をした自民党の中の、どちらでも結構なんですが、なぜその自民党の方からですね、自衛隊の方々は特定の猶予をするべきだということを提案をされたか、ちょっとご説明いただきたいと思います。提出者石田正俊君。今回の震災にあたってはですね、先ほど副大臣からご答弁ありましたように、警察、消防、あるいは海保ですね、それから、一般の職員さんも被災地に赴いて、本当に、精力的にですね、ご尽力いただいた、そのことは、もう論を待たないわけでありますけれども、とりわけですね、この自衛隊の活動というのは、先ほどの国民の評価にもつながっておりますし、また実際ですね、自衛隊、25万足らずの人員の中でですね、10万人を超えて現地に派遣、それも、数ヶ月、あるいは最大、半年ありましたけれども、数ヶ月にわたって派遣をされたということでありまして、これは現地に派遣された自衛隊員の方だけではなしに、
やっぱり後方支援、まあ、全体としてですね、今回のこの問題に取り組んで、自衛隊全体として取り組んでいただいたと。そしてそれは一方でですね、防衛という本来業務、これはまあ、大変な業務でございます。まあ、新聞報道なんかでもですね、この間のスクランブルが、多くなったとかって、まあ、そういうことも、報道されておりましたけれども、まあ、こういうことも、勘案をいたしますとですね、やはり、自衛隊の皆さんに対して、何らかの、特別処置をですね、するべきではないかと。そしてまたそれが、国民の皆さんのですね、お気持ちに沿うものではないかということで、我々としてですね、実務者会議で強く主張させていただいたということでございます。今津博君。まあ、自民党、公明党さんを中心に提案をされて、民主党さんの、まあ、理解をいただきながら、苦労の末、まとめていただいたと、こういうふうに理解をしまし、本当にご苦労様でございました。民主党の方にお聞きをしたいというふうに思うのですが、この政令で定めると、自衛官に対する給与減額支給措置を適用しない期間を政令で定める、これでこう書かれているわけです。これは3党の政調会長の国家公務員給与等の取り扱いについて、まあ、こういうことで、まあ、確認をされているわけでありますが、確認をさせていただきたいと思うんですが、私の気持ちとしてはね、先ほど副大臣にも申し上げたんですが、まあ、全額、全く、これは当たらないということなのですけれども、実務者の会議の中で、まあ、自民党は1年と、最低1年ということを主張したのですが、まあ、6ヶ月ぐらいの感じで収まったと、収まりそうだというふうに聞いているのですが、どうなんでしょうか。民主党の方のご意見を聞きたいと思います。提出者稲見哲夫君。実務者協議の中ではさまざまな議論がありました。閣法が決定されたときは6月の3日、そのときには7万人の体制でございました。年内かかるだろうということの中で、もともとの案で政令で6ヶ月を上限としてというふうに定められておりましたけれども、8月の末にはほぼ全員が撤収と、こういう中でのこの法案審査でございます。非常に高い評価を受けている自衛隊がですね、最後他の都の均衡を失して、その削減幅を減少するということについて、国民の評価がそれによって落ちないかという危惧が関係先にもあったということも事実であります。そういう中で、この10条につきましては、省、省法、内局を除く24万3千人を対象にいたしております。そして、いわゆるこの19条の特例減額の点につきまして、9条2項第8号の期末手当、また9号の勤勉手当、こういうものも含めて、政令で特別に定めることができると。こういうふうに、この不足そのものを若干、この議員立法では書き直しております。そういう意味で申し上げますと、東日本大震災への対応として、この10万人の体制を取ったというロークと、一方で、この法律の目的が復興のための財源を確保すると、こういうバランスの中でどう対応していくのかというのが、実務者協議の中での議論ではございました。そういう意味で申し上げますと、生活給である月例給に着目をして、この政令で定める限度で政府において配慮すべきというのが実務者会議での共通認識であると、こういうことで申し上げたいと思います。今津博史君。結論を分かりやすく言ってほしいんです。分かりやすく言えば、まあ、6ヶ月ということでよろしいんですか。提出者稲見哲夫君。月例給に着目をして、政令の上限で、措置をするというのが実務者協議の認識でございます。委員長、今津博史君。それじゃね、分かんないんですよ。私は聞いて分かんないんですが、国民分かんないですよ。だから具体的に分かりやすく言っていただくとすれば、もっと分かりやすい表現で、私は六角ですかってこう聞いてるんです。分かりやすく、きちっと説明してください。提出者、稲見哲夫君。
不足10条に、6月を超えない範囲内でというふうにあります。その政令の上限ということは6月ということになります。今津博史君、それで最初からそう言ってくれれば分かりやすかったんです。防衛副大臣のお伺いを聞きたいと思います。渡辺防衛副大臣、質疑時間が過ぎております。はい、もうこれは実務者協議の中で出てくるお話でございますので、それは重く受け止めさせていただきまして、その後判断を最大限尊重したいというふうに考えております。今津博史君、実務者に任せるということになるんでしょうけれども、しかしの防衛省としてはですね、少しでも多く、自衛隊の方々にですね、働きがちゃんとそこに出てくるようにですね、きちんと希望して頑張ってほしいというふうに思います。いや、これはいいです。時間過ぎましたから。以上で終わります。